やはり今回ばっかしじゃないですけど、去年7月の大雨で災害が結構出まして、それで今工事をもらっとるんですけども、なかなかそれがさばききれないので、人材が不足していて作業ができないという状況が特にあります。今後どんな災害が起きるか分かりませんけども、やはり人材はですね、大事だと思います。この会社の財産というか、その評価ですね、評価にも値すると思うので、人間が多いほどはいい会社だと僕は思います。